宴も盛り上がってきているようでね、僕らが出るのだいぶ場が温まってきてよかったと思います。あの今さっき決めました、僕ら、ウエンツ&エゲツでウェゲンツ兄弟でーす。全然面白くないよ、はい、聞こえてます。すいませんお前にだけ謝りますウェゲンツ兄弟でーす。いやうるせえよ、全然面白くねえんだよ。ね、やれっつんでいきなり今さっき急増コンビで急増、うん、ちょっと頑張らせてもらいます。あのね、コバンとアキさんと12年前だったんですね、渋谷屋根裏で初めて会いました。確かに言いました、どっちがピンさんですかキリさんですか。今はもうすぐ分かります、どっちがどっちだったんでしょう、どっちだったんですか。いや分かってないじゃん、分かってね。あれからもう12年、あれから12年、僕はね、ピンキリ兄弟の背中を追い続けて憧れて12年、今日ねこの日ここでピンキリ、お祝いする場で歌えることを光栄に思いながら。もう早くやれよ、もうピンキリの、ファーストシングルかな、違うよ、やらせてもらいます、白い花、聞いてください。はい、あの時の言葉が体を震わす、俺は俺のままさ、いつでも俺のままさ、笑っていたのか、怯えていたのか、迫るガードレールは何を教えてくれた。道端に白い花が今はただ白い花が雨に濡れて風を受けてお前と戯れている。あの子も今では素敵な母親、少しは変わってきたさ、世の中お前以外は道端に白い花が今はただ白い花が雨に濡れて風を受けてお前と戯れている。
道端に白い花が今はただ白い花が雨に濡れて風を受けて声を出して汗をかいてお前と戯れているお前と戯れている あの時の言葉が